1月3日の運動塾通信をお送りしています。昨日に引き続きアメリカが手を引いたら世界はさらに危険になるだろう、他の民主主義国はその準備を始めなければならないということで、昨日はソ連がウクライナ侵攻しようとしたりですね、あと中国がですね、いろいろなところで彼らの力を試そうとしていますけれども、イランはあれですね、核の再開発ですね。でそれでアメリカがどういうふうに出てくるのか、バイデンがどういう対応するのかの様子を伺っているという、昨日はそういう記事でした。今日はその続きですね。早速見ていきましょう。そしてけれども、我々のブリーフィングで説明したように、アメリカは世界のかなりのところに軍事力を使うことに消極的になっている。アメリカのハタハタ高派の連立政権は自制を求めている。ハタハが言うには、世界の警察を行おうとすることは自然的にアメリカが不必要な紛争に巻き込まれ勝利することもできないということだ。高派はアメリカが重要だと思っていることだけに取り乱してはならない。それは中国のことだ。ここで言ってたら中国だけじゃないと言ってるんですね。この2つの考え方のいずれも不完全で、不安定なアメリカの撤退を引き起こし、アフガニスタンのことを言ってますね、世界をさらに危険で先行き不透明にしてしまう。バイデンのアフガニスタンからの撤退の大失敗は、アメリカは友好国を守り敵を抑止する気持ちがあるのかどうかに疑問を抱いている国もある。多くの国はアメリカの計画の力量に疑問を持っている。アメリカの核の傘という大統領の緩い言葉は、アメリカは依然として同盟国を守っているという同盟国間の信頼を損なってきている。核の傘と言っても当てにならないよなって、そんな意味合いですかね。そしてバイデンはトランプのように同盟国を侮辱はしないが、彼はしばしば同盟国の意見を聞かず、長年アメリカの力を増大させてきた信頼の絆を侵食してきている。どんな大統領の才能と同様の重要なのは、どんな大統領の才能と同様に重要なのは、彼を選んだ国家の気持ちだ。ムードって言ってですね、英語は、気持ちっていうか雰囲気っていうか、アメリカもや1990年代の自信を持った覇権国ではない。その相対的な力は、相対する相手はいないとはいえ衰えてきている。イラクとアフガニスタンの後で国民は海外で危険を犯すことにうんざりしてきている。かつては水際でとどまっていた党より党略は家族の政策を麻痺させている。大使のポストは空いたままで。そうなんですか。あれ、トランプの時から空いてるんですね。議会が決めていない。アメリカは CPTPP への加盟を拒んでいて、それはアジアにおける軍事同盟の代わりに経済連携をするためのものだ。過酷な政治のドラマは、議論の余地のある選挙とかマスクをつけることとかがあって、アメリカが国内であまりに分裂しているので、海外に持続した目的を示すことができない。国内で分裂しているっていうのは、共和党と民主党じゃなくて、民主党の中で右派と中道と左派が
分裂してるんですね。ですから今回の 1.5 ちょうどですかね、その気象変動を織り込んだ法案も結局民主党の内部で分裂して上院が通らないかもしれませんね。そうしたことを言ってるんだと思います。以前のような約束を守るアメリカが戻ってくると考えるのは間違いだ。結局トランプは2024年に再選されるかもしれない。へえ、エコノミストはこんなこと書くんですか。反トランプですね、エコノミストは。自由で開かれた国際市場が守られるためには他の諸国は分相応の務めを果たさなければならず、今まで助けてこなかった世界のために準備をし、さらにアメリカにも参加させることだ。要するにアメリカが手を入れてきているので、まあ日本とか、まあ、そういうインドとか、まあ、例えばクアッドですよね、とかヨーロッパの民主主義諸国が手を合わせる必要があると言ってるんですね。そうした兆候はいくつかある。日本とオーストラリアは台湾を守る手助けをすると合図を送っている。日本そうですかね、日本そんなこと言ってますかね、言ってますかね。イギリスはオーストラリアへの核原子力潜水艦技術を分担することをアメリカと取り決めた。新たなドイツの政府はロシアに対してパイプラインへの強硬路線をほのめかしている。あ、これはこのパイプラインへの強硬路線というのはロシアに対してしばらく使用を止めるという意味ですね。ノルドストローム2ですか。だからそういう意味で日本、オーストラリア、イギリス、ドイツというのはやっぱりアメリカが今ちょっと腰が引けてるんで、それに対してやっぱりどうするのかということをですね、今一つ自由主義諸国が結束する必要があると。でアメリカは 約束を守って世界を安定化を図るんだというと考えるのは間違いで、やっぱり自由主義諸国が力を合わせてアメリカにも声をかけて、そうしたやっぱり秩序をですね、ワールドオーダーを作る、きちんと作ることが必要があるということをここで言ってるんですね。あ、まだ90カ国以上の大使のポストが空いてるとは思ってませんでしたね。そうですか。これはこれで以上ですね。